日本が US 通水陸両用機の分野でイギリスと協力するというニュースが入ってきました。今回は US 通の製造元である新明和工業とイギリスの航空機メーカーアイラリス社との間で結ばれた契約について詳しく解説します。 F3 戦闘機の開発でもイギリスと手を組んだ日本は国際的な連携を強化。日本は技術力には自信がありますが、コックピットの設計には課題があります。この協力で戦闘機開発の分野でも復活の兆しを見せてくれるかな。2023年3月15日、幕張メッセで開催された防衛・セキュリティ総合イベント DSEI ジャパン2023の会場において、海上自衛隊が運用している救難飛行艇 US2 を開発して製造している新明和工業が、モジュール式の高等ジェット練習機の開発を進めているイギリスのアイラリスと航空機の設計や製造に、デジタルエンジニアリングプロセスを実装するための最適な手法を確立するために提携することを発表した。両社の提携は、この先間もなく開始される予定で、アイラリスが現在開発を進めているモジュール式航空機である高等ジェット練習機において確立させたデジタルエンジニアリング技術を応用して、新明和工業が得意とする水陸両用飛行艇の新規開発などへの活用を目指すとされている。新明和工業は、兵庫県宝塚市に本社がある航空機や特捜車などの輸送機器、及び水中ポンプなどの産業機器の製造会社で、その歴史は、1920年、大正9年に創業された川西機械製作所まで遡り、太平洋戦争まで、川西財閥傘下の航空機製造会社、川西航空機として、97式飛行艇や今でも、名機として、評価の高い二式大型飛行艇、二式大艇そして、海軍の局地戦闘機として、有名な市電、および、市電改めを開発、製造した。通称の、二式大艇と呼ばれることの多い二式大型飛行艇は、その名の通りに、水上では、船舶のように浮かび、離れ着水が可能な航空機で、呼ばれ、終戦までに約170機製造され、大型高速で、十分な防御火器を装備した本機は、長大な航続距離を生かして、輸送機としてだけでなく長距離爆撃としても運用され、戦闘機を撃ち落とす火力を備えていたことから、連合国パイロットからは、空飛ぶ戦艦あるいは、フォーミダブル、恐るべきな機体と呼ばれた。太平洋戦争後、川西航空機は、社名を明和工業に変更し、戦時保障債務打ち切りに伴う関連法である、企業再建整備法によって、明和工業は、吸収分割されることになり、自動車部門が明和自動車工業、汎用機械部門が新明和工業という二つの会社に分割され、明和自動車工業は、現在のダイハツ工業となり、新明和工業が、現在の新明和工業となった。新明和工業は、GHQ の占領下では、航空機製造が禁止されていたが、民間需要に転換するための様々な試みは続けられ、やがて朝鮮戦争の勃発によって日本の航空産業が復活したことで民間用の輸送機 YS-11 の開発、製造に関わるなどを経て、二式大艇で培った飛行艇開発技術をもとに対潜飛行艇 PS-1 の開発に成功して、その後の US-1 と現在の救難飛行艇 US2 につながっている。US2 は与圧キャビンを持ち、操縦席はグラスコックピットが採用されてフライバイワイヤが取り入れられるなど、近代化が進んでいる飛行艇で、その運用能力が高いことから、2013年に同型機を消防飛行艇仕様とするなどで、海外への輸出に向けた取り組みが進められている。
なお、2020年2月20日には、新明和工業として、通算50機目が完成し、海上自衛隊に引き渡されている。一方のアエラリスは、老朽化したイギリス空軍の練習機 BAE、ホークの後継機として、2015年に、モジュール式航空機ファミリー計画となる、TART というプロジェクト名で公開され、ジェット機の基本操縦訓練から、高度な操縦訓練に対応するだけでなく、極技飛行や展示飛行用あるいは軽戦闘としてな、度様々な運用を可能とするために、エンジン、翼、尾翼など、残りの部品は、様々な役割に応じて交換することができ、そのモジュール方式によって、低コストと柔軟性が期待できるとされ、2025年の初飛行を目指している。アエラリスは、2019年に、設計コンサルタント会社のアトキンスとの提携で、モジュール式航空機ファミリーとして計画されている、モジュラーエアクラフト、3種類の機体のうち、高等ジェット練習機と基本ジェット練習機の2種類を担当することとなり、2021年2月には、イギリス空軍の、ラピッドケイパビリティーズオフィ、RCO と、3年間の契約を締結して、同機のさらなる開発を進めるための協力を求め、2021年3月には、イギリス、ダレス社との協業契約を結び、訓練、シミュレーションシステムの、さらなる開発へのサポートを得る形となっていた。2021年9月に、アエラリスは、無人戦闘型や、無人給油型など、将来に向けてのバリエーションとなる機体を多数展示して、イギリスの、ロールス・ロイスから、航空機用エンジンの供給を受けるための覚書に調印したほか、アトキンスとシーメンスなどとも、航空機のデジタルシステムの開発への協力を仰ぐことになっている。2022年3月21日、カタールで開催された海上防衛安全保障イベント、イムデックス2022に、モジュラーエアクラフト実機台のモックアップ2機が登場して、注目を集めた。横からの外観が、イタリアとロシアが、一時は、共同開発していたものの結局、それぞれの国で開発されることになった、イタリアのアレーニア・アイルマッキが開発した M346 練習機と、ロシアのヤコブレフ設計局が開発した YAK-130 練習機に似ているとの声が出ていた。また、アエラリスの公式サイトで見られる動画がユニークで、最初から最後まで真のデジタル事業をされた組み立て工程を紹介する公式動画では、まずコア部分に操縦室や主翼を取り付けた後、機体下部にジェットエンジンと空気を取り入れるダクトを取り付ける様子が紹介されていき、さながらアニメの合体ロボットのようだとしてインターネット上のブログや SNS で評判となっている。こうして共通化された胴体のコア部分に練習機となるにせよ、軽攻撃機となるにせよ作り上げるのに最適化されモジュール化された各々のパーツを組み合わせることで機体が完成するとされ、さらに用途に最適化した後部胴体モジュールや主翼なども含めて交換も可能で、搭載するジェットエンジンの数も単発と双発どちらも選択できるとされている。これまでにない斬新で画期的な航空機なのである。モックアップの除幕式にはカタール首長のシェイクタミム・ビン・ハマド・アル・ターニー殿下をはじめ、カタール・イギリス両政府高官と両国軍の関係者が出席していて、全長 11.3m、翼幅 10m の実機台のモックアップには、カタール空軍をイメージした塗装が施されていた。カタールのバルザンホールディングスは、2021年に、アエラリスへの1050万ポンド、約17億円の現金投資を決定しており、アエラリスの創業者兼 CEO のトリスタン・クロフォード氏は、除幕式に殿下がご臨席されたことは、大変光栄なことで、殿下のご臨席は、この地域、
及びカタールの産業と政府に対する我々のコミットメントを示すものであり、我々の最先端のモジュラーエアクラフトを具体的にビジュアル化し、提示できたことは非常に喜ばしいとの声明を発表している。そして、2022年12月には、イギリス国防省との間で、モジュラーエアクラフトに関して、900万ポンド、約13億円の契約を結んでおり、今回の新明和工業との提携は、これらに続くものと位置づけられている。日本の航空自衛隊では、現在運用している練習機は、アクロバット飛行チーム、ブルーインパルスも、特別仕様の機体を使用している、川崎重工業製の T4 練習機であるが、その設計の古さから、航空自衛隊の主力戦闘機である F-15J、イーグルや T2 支援戦闘機などとの格差が大きくなってしまったために、これまで T4 練習機で実施されていた、戦闘機操縦基礎課程から、戦闘機操縦課程への移行が、スムーズにできなくなっているという弊害が指摘されており、T4 後継機の選択と合わせて、現代の戦闘機に近いアビオニクスや、兵装運用の訓練能力を持つ、LIFT 機、リードイン、ファイター、トレイナー、リフト機と呼ばれる戦闘機全段階練習機の再導入も検討されているとみられている。そのため、アイラリスが、このモジュラーエアクラフトを売り込むために、国内企業である新明和工業が絡むことで、防衛省にアピールできると考えて接近したのではないかとの見方もある。